敵が接近してきます。よし。はっここを抜けろ。だけどだがはい命に変えても。みんな油断するなよ。ライアスは右翼、レティシアは左翼へ回ってやっ。はい隊長。はい3回後の指揮はお前と。敵の指揮官を倒すんだ。はい